あ
りでさ、してんの全然知らなくてさ、1000円ぐらいで安く売ってくれて、なんか来てたの全然忘れないでしょ、全然見てなくて、最近メルカリ。見えあって、あれのあんまり書いてないけど。綺麗だね。
人用のほら、ちょっと一人用に使うこういう。ないし。無地でもほら黒でしょ。自分たち使ってるしかない。ああ、このカップ。あ、そうだ。セットにチーム。今家にある。でも家にあって、でもさ、誰かお客さん来た時とか、出せるじゃん。そうだよ。来るとかじゃないじゃん。あんまりないけど。
あ